はい、こんにちは。今日はですね、ちょっと皆さんに質問というか、ご相談があって、ちょっと動画撮ってます。最近よく問い合わせで言われる、もしくは、来られてどうにかなりませんかなんて言われる方多いんですけども、ヘッドライトの霜付き、くすみですね。この辺どうにかなりませんかなんて言われる方が結構多いんですね。新しい車はなかなかそういうことはないと思うんですけども、そうですね E の90とかですね92とか最近よく335を新しく買われた方って結構いらっしゃるんですけども、そういう方が言われるのがですね、ヘッドライトというか洗車した後にヘッドライトが曇るということでどうにかなりませんかなんて言われてて、ほとんどの場合がそうですね、ブチルというかシールが古くなってきて、その隙間からですねコーキングしてあげないと中が水滴がついてしまうかっこ悪い状態になってしまうんですね。 F10 なんかでも結構言われる方が多いんですけども、でそういう時の対処はコーキングを新たに打ち直すか中古のヘッドライトを交換するかみたいなことがやっぱり多いんですけど、最近eBay とかですね海外のサイトを見てみるとヘッドライトのカバーここだけをですね交換してる人が多いんですよ。でそれを YouTube で検索してみるとやっぱり海外の方はヘッドライトのカバーをですね交換してる方多いんですね。例えばこれ水滴で曇ってるわけではないんですけども、これいい92なんですけど、年式が古くなってくるとですねこの辺がやっぱりくすんできて、ヘッドライトが新しくなるとですねそれだけでも随分違うと思うんですけど、ここのカバーを交換するっていうことをやったらですね、皆さんどう思います？嬉しいです。そういうことがあってもいいと思いますかね。多分ですねここのカバーだけを交換してくれる業者さんってなかなか多分日本でないんじゃないかなと思うし、ここのカバーの部分だけをですね日本では売ってないみたいなんですけど、eBay とか見るとですねどれぐらいかな、カバーだけで片側1万5000円ぐらいで売ってるみたいなんですよ。もちろんこれ磨きかけてもいいんですけど、磨きかけるよりは新品の方がいいんじゃないかなと思うんですけど、どうですかね、こういう需要ってあると思いますか？あればここの交換作業っていうのも今後増やしていこうかなと思うんですけど、皆さんどう思いますか？ちょっと本当今回は皆様に相談の動画です。もしよかったら、BMW のヘッドライトカバーのですねここの交換のコメントをいただければ助かります。よろしくお願いします。